中国4000年の歴史と言いますが、中華人民共和国は1949年成立ですから、現在75年となります。習近平主席は辛亥革命110年記念式典で、孫文の遺志を継ぐのは中華人民共和国だと発言しましたが、そこから数えても現在112年余りです。現在の中国地域に人類の歴史が4000年あったと表現するのが正しいのでしょうが、石原前都知事が、品と呼んで、差別だ差別ではないという話がありました。品とはあの辺一帯の場所を指した名称であり、チャイナの語源でもあります。そもそもとしては、始皇帝が統治した秦について、インド地域から品と呼ばれ、仏典にもそのように紹介されているようで、それが由来と言います。韓国のコリアは、高麗です。現在でもコリアはコリアでしょう。これも過去の王朝名が使われています。日本はジャパン、もしくはヤーポン、ヤーパンと呼ばれました。中華人民共和国が引き継いだという辛亥革命は、日本の支援を受けた孫文による革命です。この革命において276年間続いた清朝は幕を閉じ、清朝最後の皇帝であった先頭帝溥儀、いわゆるラストエンペラーは、紫禁城に住むことを条件として退位しました。そのためしばらく清朝が倒れても、溥儀は紫禁城に住んでいた時期があります。この間日本で関東大震災が起こった際に、溥儀は日本に対する義援金を送ることを表明し、紫禁城内にある膨大な宝石などを送っています。清朝の軍人であった袁世凱が北洋軍閥を抑えるために大総統となったものの、1916年に尿毒症によって死去した後は、国内の軍閥の対立は激化しました。そして北京政変が起き、溥儀は紫禁城から追放されることになります。このラストエンペラーを保護したのは日本でした。先の関東大震災の際に義援金を通じた吉沢賢吉に身柄の保護を打診したのです。そして日本疎開の天津に保護されることになった後に、満州国の初代皇帝となったのが溥儀です。満州国は日本の傀儡政権のような存在ではありましたが、終戦直前のソ連の参戦まで溥儀は皇帝として生活を送りました。日本は日清戦争において清と戦い、勝利した上で亡命者である孫文を日本に迎え入れ、清朝を倒す辛亥革命を支援し、そして清朝の皇帝を保護したというわけです。朝鮮半島では日韓併合後に、朝鮮のラストエンペラーである順宗は慶福宮に変わらず住み、何不自由のない優雅な生活を送りました。満州の地は満州族である清朝の故郷であり、溥儀はその地で再び皇帝に即位したのです。満州には多くの労働者が行き交い、肥沃な土地でした。満州の土地を耕作しに日韓併合期には多くの朝鮮人が移住しました。満州国の建国理念である五族共和の精神とは、これら民族が共存している現実の中に立てられた理念であり、日本、朝鮮、満州、モンゴル、漢族が共存することとされました。日本が満州を搾取したと覚えている人がいれば、その全く逆であったのが満州であり、日本本土よりも経済的に豊かでした。満州の国旗は五族共和を表現した五色となっています。終戦後に溥儀は東京裁判に出廷を求められ、そこで彼は GHQ の面前で、孫文が起こした辛亥革命について、中国にとって革新的行動であったと評価し、当時の清の官僚たちは腐敗しきっていたと発言しています。自分の王朝を倒した孫文の辛亥革命を評価したのです。結果的に溥儀は日本の支援を受けた辛亥革命によって退位するものの、日本の保護のもと、再び皇帝に即位し、昭和天皇に絶大な信頼を寄せていたといいます。孫文により建国された中華民国はその後、蒋介石が北伐を完遂し、主席となります。日中戦争後、次第に勢力を弱め、共産党軍に国境内戦において敗れ、台湾に逃れることとなります。共産党軍の毛沢東は、コミンテルンの指導を受けて内戦を行っていた旧ソ連の勢力であり、これが現在の中華人民共和国となります。つまり今の中国は孫文の革命を一切引き継いでおらず、やはり中国の歴史は75年となります。それどころか毛沢東は、過去の中国の膨大な遺産を、
共産主義の思考に反するものは徹底的に破壊し、粛清を行いました。つまり過去の中国を破壊したのも、中華人民共和国となります。さて今回は中国清朝のラストエンペラー溥儀と辛亥革命についてお話ししました。この動画が良いと思われた方はいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。